はい、本日はですね、ワゴン R スティングレー MH22S DI を紹介したいと思います。こちらはメルカリで約7万円で購入した一応一番最上級グレードのワゴン R スティングレーとなります。それでは紹介したいと思います。マーブラック、ノリオ TV、驚きを届ける。ちゃんたちの情熱、どこまでもベーション。早速なんですけども、まずはですね、外観を見てみましょう。外観の色はですね、純正色でもあるスパークブラックとなってます。こちらはパッと見るともう本当に真っ黒なんですけども、光に当たるとちょっと黄色い濁りが出たブラックなんですね。遠目で見ると真っ黒となっておりますので、まあありかなと思います。そしてこちらは DI ということで、ご覧のようにこのダミーダクトなんですけども、こちらのダクト付きのバンパーになっております。そしてテールランプもね、こちらのクリアになっておりまして、個人的には好きではありません。これからレストアしていきますので、その時にですね、テールランプを変更したいと思います。そしてやはり MH22S はですね、こちらのドアミラーウインカーというのが純正で付いております。そしてこの MH22S の初期の形はこのぶっといタイプのウインカーなんですけども、こちらも私がちょっと苦手なので、私の AZ ワゴンについているこちらの最終型ですね。細長いタイプのウインカーに変更しようと思います。やっぱりこっちの方が個人的には好きですね。さあ、そしてボディの上部なんですけども、ご覧の通り、ボンネット、クリアがガビガビです。こんな感じでね、ここは初心者マークとおぼしき形の跡が残っております。まあ、所詮7万円なんでね、こんなもんだと思います。そしてルーフの方もご覧の通り、クリアが剥がれてるような感じで剥げております。くすんでますね。そのままリアスポイラーも同様にクリアが剥げている状態となっております。こちらのリアスポイラーとルーフとボンネット、こんな感じで欲しい方に譲るというのは心もとないので、こちらは純正色のスパークブラックに塗り替えたいと思います。そしてこのヘッドライトなんですけども、カメラだとね、さほどでもないんですけども、結構もう白く濁っていて汚ったらしいヘッドライトです。今回、こちらのスティングレーを買った理由は、このスティングレーのヘッドライトにぜひやってみたいということで、私、マーブラックはこの MH22S のスティングレーを探しておりました。そして、このスティングレーの、今まではね、マーブラックブルーアイズというと、レンズの表面の部分に塗装をしていたんですけれども、今回はこのレンズの空割りをして、このリフレクターの部分、鏡の部分にですね、マーブラックブルーアイズを施して、またちょっと見栄えが変わった雰囲気を醸し出したいと思います。同様にこちらのセンターグリルの部分も、こっちだけマーブラックブルーアイズを施して、ここだけシルバーっていうのもアンバランスなので、もちろんバランスをとって、こちらのスティングレーのセンターグリルもマーブラックブルーアイズを施したいと思います。マーブラックブルーアイズがわからない方はいっぱいいらっしゃると思うんですけども、簡単に言うと、通常のスモークだと、光に当たると黄色く透けた状態のスモークなんですね。私はそれがものすごく古臭くて嫌なので、それなので、あえてのブルースモークです。光に当たると青みがかったスモークになります。それをですね、このヘッドライトとセンターグリル、同様にこちらのハイマウントストップランプ、一度赤くしてですね、その上にマーブラックブルーアイズを施したいと思います。そして先ほど言ったこちらのテールランプも、こちらはバレンティのテールランプに交換予定です。それと同様にマーブラックブルーアイズを施したいと思います。そしてヘッドライトはですね、純正のヘッドライトなので、こちらのロービームの部分はですね、マーブラックお気に入りで、すごく購入者さんに定評がある 18LED さん。こちらをですね、内蔵したいと思います。そしてホイールはですね、今、純正のスティングレーのホイールを履いているんですけども、こちらはですね、ちょっと現在考え中です。どうしてもアルミホイールを入れると、かなり金額が高騰してしまいますので、それなので、ホイール以外のカスタムなんかを一通り施して、そして希望者さんに譲るのか、それとも MH22S ワゴン R スティングレー DI にマーブラックエディションを施して、そしてホイールのチョイスだけはね、購入者さんに任せるのか、
ちょっとそこら辺は考えている次第でございます。さあ、そして車内なんですけども、もう正直ワゴン R と何ら変わりません。もう同じです。そしてですね、オーディオはですね、これ昔懐かしい、よく流行ったんですよね。これ、クラリオン社製なんですが、昔はアゼストなんかでね、出てたんですけども、こちらですね、キーをオンにするとですね、こうやってバックライトが、今昼間だからちょっと見づらいんですけども、このアクリルのパネルがですね、全体的に青く光ったりとか、ピンクに光ったりとか、これ昔よく流行ったんですよね。このオーディオ私昔つけたかったんですけども、お金がなくて買えませんでした。なので、これ今ついてるのがなんかすごくいいなって感じています。そしてこちらのメーターなんですけども、こちらももちろん MH22S なので、オプティトロンがついております。いいですね。MH22S はね、純正で装備がいいので、やはり MH21S 系の車両を乗ってる私にとっては、こういうスマートキーとか、オプティトロンメーターとか、まあ移植できるものは私の車にも移植しているんですけども、これがもともとついてるというのが素晴らしいですね。そしてこのダッシュボードの上なんかはね、ちょっとこういうなんか両面テープの跡とかあるので、ここら辺なんかは私落としたいと思います。これなんかパーツクリーナーとかそこら辺で分解して取ると綺麗に取れると思いますので、ここら辺綺麗にしていこうかなと思います。バイザーもまだここのリンクの部分もとりあえずは残っております。これあんまりね、取り外してガチャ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 やるとここ簡単に割れますので、皆さんもお気をつけください。そして内装のパネルやね、シートの方もこのようになっておりまして、まあまあ比較的綺麗かなと思います。MH22S ならではのね、この丸いドアノブが特徴です。そしてこちらの車両はオートエアコンになっておりまして、いいよね。このオートエアコンね。私はもうマニュアルエアコンに慣れてるんで、マニュアルエアコンでいいんですけども、このオートエアコンで特にいいなと思うのが、このアウトテンプボタン。これを押すとですね、外気温の気温が見えて、こうやって今ね、外が12度だよって見れるのが羨ましい限りでございます。そして今後、このルーフの部分なんかも、やはり今後マーブラックエディションということで、このピラーから上の部分ですね、すべてをブラックにしたいと思います。これ非常にこの汚れなんかももちろん消えますし、何よりですね、天井関係とかが、だいたい市販の車ってね、このダッシュボードから上というのは、こうやってグレーみたいな感じの色になるんですけども、これをブラックにすることによってですね、高級感とか落ち着いた感がですね、非常に出るんですね。それなので、私はこれをこの車両にも施したいと思います。そして現在ですね、不動車と言いましたが、ご覧のようにセルを回しても、って感じでエンジンがかかりません。これですね、一見バッテリーのように感じるんですけども、これバッテリーではなくてセルモーターなんですね。セルモーターの動きがなんか渋くなっちゃってる。またはセルモーターの電気の接触が悪いのかわからないんですけども、電圧を上げると周りが良くなるんですけども、いかんせん周りが悪いと。調子がいい時はかかる時はかかるんですけども、かからないんですね。それで、この車両、不動車なんですけども、走れば全然元気なんです。そして DI なんで、やはり私の M ターボや S ターボと比べると、ノーマルでも速いことを実感しました。この車、17万キロ走ってますけど、速いです。全然速いです。さあ、それではですね、今度はエンジンルームの方も見てみましょう。さあ、エンジンルームの方なんですが、まずね、こちらの、このダクトから空気を吸って、下から上に空気を送ってるのは紛れもない DI ターボでございます。これちなみに上から下に送ってるダクトの場合は M ターボまたは S ターボです。大体はね、市販で流れてるのは S ターボあんまりないので、基本的には M ターボだと思います。これがね、紛れもない DI ターボの象徴でございます。そしてバッテリーを抑えるステーがついていない。それでエンジン見た感じだと、カペットガスケットカバーのオイルが漏れてますね。それなので、分解してね、今後ガスケットの交換なんかもしたいと思います。まあ正直こっから見た感じだとわからないんですけども、エンジンオイル交換すれば全然綺麗になる車両かなと思います。
それでこのステッカーなんか見ると、以前にですね、まあもう随分昔ですけども、ATF の交換歴はあるようです。ただ、私はですね、ATF を交換するだけではなくて、オイルパンを外してですね、ストレーナー洗浄もやはりしっかりとやって、中に詰まったね、汚れも落とし切りたいと思います。これやるとね、変速ショックも落ち着くし、燃費も良くなるし、駆動力もね、上がるので、かなり新車のような感じに戻ります。そしてこちらの車両何度も言ってますが、DI ターボなので、結構ですね、こちらの純正の燃料がですね、余裕があるんですね。それなので、なんと、この車両、私、ブーストアップ仕様にしたいと思います。ただ、購入した人がね、なんか設定どうしたらいいのとか、そこら辺がわかんなくなっちゃいますので、購入しても何もいじらずに、そのまま乗れるようなブーストアップ仕様の車両を作りたいと思います。ご安心ください。何もしない状態ですでに速いという仕様を作りたいと思います。そしてこれ今ね、純正の DI のマフラーなんですけども、こちらのマフラーなんかも交換したいと思います。同様にリアフェイスだけじゃなくて、今こちらの純正の中間パイプがついていると思うんですけども、こちらの中間パイプもですね、交換してブーストアップに対応できるような車両にしたいと思います。ただし、速くするというと、どうしてもね、低回転の力がなくなってきてしまうので、乗り手によっては街乗りが多いっていう人もいると思いますので、それなので、エアクリーナーはあえてノーマルのままにしておきます。これね、剥き出しのエアクリーナーとかにすると、結構高回転寄りの低回転がなくなったりとか、そういう傾向になりますので、あえてエアクリーナーは純正のままでいきたいと思います。そしてもちろん、ブレーキフルードなんかもおそらくくたびれてると思いますので、フルードの交換なんかもやりたいと思います。そして車高なんかも今ノーマルなので、この車高もね、ちょっとローダウンをしてかっこよくしたいなと思います。そしてね、今このアッパーマウントも隙間が出ちゃったりとかしてますんで、アッパーマウントの交換と、私が人様の車で大丈夫だったことはまずない、こちらのロアーム、そしてこっちにあるスタビリンク。ここもですね、全部新品に交換したいと思います。そして下回りに関してはですね、このオイルが漏れてるんですけども、こちら数々100台以上の MH2122 に乗ってきた私からしてみたら、まずはこちらのオイルエレメントの上にあるオイルエレメントシール。こちらからオイルが漏れてると思われます。それと同様に先ほどね、パペットガスケットカバー。それからもオイル漏れてたんで、それが滴ってると推測されるので、そこをですね、一新したいと思います。そしてこちらの ATF もですね、まあこちらはオイル漏れとかは特にないんですけども、ストレーナーの洗浄をしたいっていうのと ATF を交換したいというので、こちらもバラしてですね、徹底的に綺麗にしたいと思います。それで、本当はね、インタークーラーもとか考えたんですけども、正直できれば、スティングレイ DI を作りたいなと思うんですけども、この間のね、こちらの動画でやったんですけども、あまりインタークーラーの変化がわからないということで、極端に変えてしまうと値段が跳ね上がってしまいますので、こちらはあえてそのままでも十分だと思います。特に変えなくても、そんなに支障は出ないと思います。そしてよくよく見るとね、こういうドアノブなんかも、なんか一度塗り直したんだかなんだかわかんないんですけど、汚いんですよね。ザ・自家塗装って感じなので、こちら辺もね、どうしてもやはり経年劣化で、ここのクリアとか塗装がボソボソになってくるんですけども、おそらく塗り直したんだと思うんですが、まあ残念ながらこの内容なので、ここもね、ちゃんと塗り直したいと思います。もう全部こうです。こんな感じでね。こっち側なんか特にひどいです。ザラザラです。助手席もザラザラです。それなので、ここも全部研ぎ直して、それで新しいスパークブラックをね、塗りたいと思います。そしてね、ルーフやリアスポイラーやボンネットを塗装した後はですね、ボディ全体も磨きたいと思います。やはりちょこちょこっとなんか汚いので、私的には嫌なので、ここら辺も綺麗にしていきたいと思います。これ楽しみにしておいてください。それでね、この車両はまずエンジンがかからないので、セルモーター交換してね、エンジンがかかるようにして、それから取っかかっていきたいと思います。それで、いよいよマーブラックスタジオにも、今はいないんですが、
M さんが乗ってるワゴン R MH22S FTS リミテッドの M ターボ、そして私の AZ ワゴン MJ21S の S ターボ、さらに今回メルカリの方で7万円で購入してきたワゴン R スティングレー MH22S DI ということで、M ターボ、S ターボ、DI ターボと3種類、スズキのね、伝説のターボが揃いました。3台作業に追われると。M ターボは M ターボの逆襲ということで、M ターボのカスタムもあるし、私の MJ21S の S ターボのカスタムもあるし、そして、わらしべ長者の車両ですけども、こちらの DI ターボのカスタムも始まるということで、非常に動画の内容は目白押しなんですが、果たして動画が追いつくかわかりません。ただね、見てくれてる視聴者さんもいますので、頑張って作っていきたいと思いますので、これから楽しみにチャンネル登録しておいてください。よろしくお願いします。それでは次回こちらのワゴン R MH22S スティングレーの車両はですね、セルモーターの交換を行いたいと思いますので、ぜひお楽しみにしていてください。いよいよメカニカルからね、改善していきたいと思います。